大谷の新通訳決定。大谷翔平の新通訳に前田健太の元通訳、第2戦でベンチ入り決定。ドジャース編成部に所属するウィル・アイアトン氏。アイアトン氏はかつて前田健太の通訳を務め、現在は編成部パフォーマンスオペレーション主任を務めていた。この日、公爵スカイドームで行われるソウル開幕シリーズの第2戦で水原通訳に代わってベンチ入りすることも決まった。もう、どういう神経しての?独特な顔してんな。そら通訳おらんと困るやろ。7億賭博で溶かす間抜けな通訳なんかこの世におらんやろ。さすがアメリカ早すぎ。なんかわからんけど一点より好感持てるわ。前に似ててくさ。まだ通訳に頼るのかい?だから昨日の試合、田中真美子さんの隣に一平嫁がいなかったのか。編成側に回ってたのに通訳戻されるんか。ゴミクズ通訳じゃなきゃ誰でもええ。ご視聴ありがとうございました。